電話したくさんという人に聞いております。で、これにはですね、ちょっと私の方にはダイレクトに話は来ていないんですけども、ちょっと右京さんはどうも社内的にこの技術を検討されているというふうなことは噂は聞いております。で、あとは特許出願の方を見てみますと、大抵の企業さんはですね、ソルベントの種類の中に EME をもう請求庫の中に含んでいる。ただ彼らの方はですね、実験そのものはあんまりやっていません。とりあえず請求庫の中に何でもかんでも、まあ、ソルベントの種類たくさん、まあ、組み込みますよね。で、そういうふうな形で彼らはもうこのソルベントは標準の的なソルベントの一種というふうに見なして、例えばテキサン、まあ、クロロホルム、エタノール、DME というふうな具合に、まあ、彼らはもう核のが普通になってきている。ただダイレクトにその DME を使った特許というふうなものはまだほとんど出ていないです。あとはそういったところの連携を望んでいます。どうもありがとうございました。それでは本日最後になります。大阪市立大学の複合先端研究機構の天野先生、この天野先生はこれ5月から来ていただいたので、はい、もう十分に来ていただいたので先生が並ぶできるかと思いますので、ご発表お願いします。まず使う材料といたしましては、これ、一般的な混同植物と乱闘の中で、進行する光合成の名反応の部分になって、光合成膜という部分があります。要は光が当たって、動く部分になっていて、光関係1というのがあって、この光が当たって、NADP を NADPH に関連して、で、暗いところでこの反応力を使って、でその暗いところで実は CO2 はこれを使って還元されているそうです。でもう一つは、光合成の場合水化の電子を引き抜いて炭素を出して、で、その電子をこの PM1 の方に戻していくというのが光環の原理です。こういうのが質の膜の中にこういう形で、組織化されていると。それで、まあ、この PS2 という材料を水を分解して電子を取るというところで、着目はしているんですけども、タンパク質はこういう膜、タンパク質は特に膜から剥がしていけば一方の安定性も悪くなるので、私の考えとしては、この藻類からこういうような光合成膜を材料として取り出して、片側で水を分解して炭素、でこちら側の NADPH の生成系の方から連続に電子を注入していこうということを考えています。で、なぜ藻類かということになるわけなんですけども、コート植物以外の病状体とか、それから光合成膜を使った、光電源関係バージョンとか、粘土生成のシステムというのは、ある種研究をされておりました。後ほど、少し紹介させていただきたいんですが、問題点としては、例えばほうれん草になると、コート植物が生育速度が遅いということと、それから組みた病状体とか光合成膜が比較的不安定で、個人的なデバイス化には限界があるんじゃないかというふうに考えて、例えばもともと水の中で生きていて光合成をしているようなクロレラとかスピグニアっていうこういう藻類が増殖速度が速くて酸素発生型の光合成をするということで、これを生態材料として使ってみようというのが提案時の、ことになります。それで、スピグニアというのに先ほど言い出しました、この光合成組織を取り出して
で、さらにですね、まあ太陽エネルギーで発電するのは太陽電池というものをして、で CO2 を、還元して、生産する燃料である燃料というものに転換していくようなシステムを展開しようというふうに考えました。でそれで、もともと私が持っていた、研究の、まあ、ネタになるわけなんですけれども、葉緑体、これはホウレンソウから取り出せるんですけれども、葉緑体は下にあという電極の表面に変化することができます。でこれを使って、例えば白金電極と組み込んであげると、何が起こるかというと、この葉緑体のところに太陽光の可視光が当たると、葉緑体は PS2 を持っていますので、水を分解して酸素とプロトンと電子を出す。でこの電子を使って、太陽の中の方にこの電子が動いていくと、この白金状で出てきた酸素を水に戻してくれるというサイクルができるのではないかと。まあ、いわゆる燃料電池を光で動かすというような、感覚でそういうことをスタートいたします。で、これ横軸にサイクルで縦軸のフォトパレットで光を当てたときどれだけ電流が流れるかで、このグレーの電球膜が作られて、燃料電池が確かに2人に当たっている1.5cmあたり10マイクロアンペアで非常に小さい値なんですけれども、今こう高温になっているということです。で、この中に含まれているのは特に生殖剤が入っていませんので、水が分解されて酸素が出てきているということを考えて、これがまず使えるんじゃないかということで、その高温性組織を提案するように使われていることをまず作る。でもう一つは、CO2 の方になりますけれども、実は私、藻類というよりも、こちらの方が本当はメインの仕事をずっとしてまして、CO2 の還元の研究をずっとしております。でその時に、低炭素燃料ということを考えてまして、メタノールというものを実用しております。で、メタノールというのは、2分の3で 1.5 倍の大きさがありまして、CO2 というものが。これは燃焼反応なので、あるエネルギーを投入したときに、この逆反応が起きないかということです。いわゆる CO2 と水からメタノール反応になります。こういう反応を、なんとかその光エネルギーでやってみようということが、この先駆けスタートする前から感じています。で、メタノール、これはまあ夢みたいな話ですけども、メタノールができたと仮定すると、例えばこういう電子運搬がメタノール燃料で、ほぼ時速400キロで走って性能が100キロで実証できていますので、あるいは CO2 からこういうようなものが、こういう燃料が作れれば、CO2 を削減して燃料を作るということにつながるというふうに思います。これで持っているネタとしては、こういう、水溶液系の話なんですけれども、これは、水溶性のアイコロピンといって、クロロミルと同様に可視光を増加する、分子です。で、メチルビオロゲンという、これ電子の受け渡しをする分子があって、そこに、酵素を3種類に使います。キタンアルテミドアルコールタスピコ酵素というものを入れてあげて、でこの、フラスコの中に CO2 を、充填して光を当てて、そうすると、横軸の光照射時間で縦軸のメタノールの調整モードになりますけれども、青は光が当たらないので、光当たらないと一切反応が起こらないんですけれども、光当てるとこういった形でメタノールを調整していくということを、今から10年ちょっとぐらい前にですね、ここに文部科学のところですから、その前ぐらいにそのことが発生できます。トレーサーの波という一定視野とありますけれども、ちゃんと可視光があると、水素ガスを使わない系としては、おそらく世界で初めてこういうのができたんです。で、こういう酵素系をうまく電極系に応用してあげようということを考えます。それで、提案としてはこういうことを考えまして、スティーブリナの、光合成膜ですね、を、取り出して、これが酸化チタンの電極のに、まあ、吸収者